海外の有名掲示板レディット、日本で運チャンネルに当たるところに、毎日、同じ時間に狂ったように数字と文字のランダムな羅列を投稿する狂人がいた。通称 A858。最初の1年ほどは誰も興味を示さなかったが、ほどなくしてそこら辺のレディットユーザーに発見され話題となった。何百何千何万もの人がこの謎の文章は何なのかと解読を試みた。しかし思うように解読は進まず、ほぼ行き詰まりの状態となった。そんな中、あるユーザーが一部の暗号をついに解読するとそこには A858 だけど質問あるという趣旨のものが出てきた。本当に2チャンネルみたいだ。もちろんレディットユーザーたちはすぐに質問を投げまくったというか、6級ストレートで200もの質問を当たり次第に続けまくった。全ての質問に回答したわけではなかったが、いくつかの質問に回答していた。その全容が気になる人はチャンネルから